者たちを癒すたまえ。の者の傷を癒したまえ。我が敵を撃て。行くぞ。
なめるな。俺様の力を見せてやった。おお、負けるわけにはいかん。そこだ。てよっ。やがったな。悪く思わないでね。邪魔はさせん。剣を受けてみろ。俺は強くならない。俺の一撃。かの者に力を。まだまだ。
また強くなったぞ。俺がやられちゃ何のためにここ。バルガス将軍にまで手助けしてもらいながら、けど私の役目はもう大乗りやるな。仕方ない、撤退だ。しかしバルガス将軍、まだ我々は戦いやす。しかも敵はかなり兵を失っているではありませんか。やめておけ。炎の広がりが早い。これ以上は危険だ。軍人が命を落としていい時は敵との戦いだけと決まっておる。それに今は作戦行動中だ。いつまでもここにいるわけにいくまい。はっ、わかりやした。さらばだ小僧ども。せいぜい急ぐがいい。やるな小僧。今度会った時が貴様らの最後だと思え。みんな無事か。なんとか生きてるよ。しかし、ダークロッドの場所を知られたとなると、休んでもいられません。ありがとう。ってことは、久々に俺も暴れられるってことだな。そういえば、あなたのティアラの話をしていましたね。このティアラは父の形見で、代々俺の家に受け継がれているらしいが、これが何か？せっかくなので、この機会に話しておきましょう。私は